1月19日なので、今日に、ぴったりな曲を作ってきたんですけど、メロディーを覚えてないですよね。朝の9時だって言うのに起こされた。じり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 と大きな音で、目覚まし時計にしちゃうるさすぎる。近くで工事でもやっているのかな。でもあまりに音がうるさいもんだから、寝ぼけながらも外に出てみた。そしたらマンションの住人たちが集まって何やら話し込んでいる。世話焼きみたいなおばさんが119番に電話をかけた。でも煙の匂いもしてないし、とても火事とは思えない。しばらく経つと消防隊員血相を書いて駆けつける。火災報知器の場所を調べて、2階が火元やと叫んでる。俺の住んでいるのは201号室。俺の住んでる階ではないか。ホースを担いだ消防隊員大勢2階へ駆け上がる。俺は出遅れ駆けつけた。そしたら隊員の兄ちゃんに詰め寄られ、部屋の中に入っていいかと。俺は仕方なく中へ通した。ラーメンの食い差しやタバコの吸い殻、段ボールギターマガジンになってる変な本まで散らかりまくってる。隊員の兄ちゃんは若干引き気味で、異常はないとすぐに部屋を出る。馬みたいになるのも迷惑だろうし、ドアの穴から様子をうかがう。結局何にもなかったようで、火災報知器の誤作動らしい。でもホースまで担いで駆けつけてくれたのに、消防隊員も迷惑だろう。むやみやたらにかけるもんじゃない、かけるもんじゃない119番に